真剣な面持ちで誓いの言葉を唱えるのは、高知海星専門学校看護学科の1年生26人です。来年からの病院実習を前に、高知市でナーシングセレモニーが行われました。厳かな雰囲気の中、ナースキャップをかぶせてもらった学生たち。ナイチンゲールの像から灯火を受け取り、決意を新たにしていました。思いやりを持って患者さんに寄り添えるような看護師になりたいなと思います。地域に貢献できる看護師と、苦しんでいる患者さんに少しでも寄り添える看護師になりたいです。学生たちは来年1月から県内の病院で本格的な実習に臨み、看護師の国家試験合格を目指します。